はい、今9時15分ですね。今日は10月の28日の水曜日なんですけども、若洲海浜公園に、キャンプに行きたいと思います。人多いな、やっぱり。うわ、懐かしい。これ左側があれですね、歌舞伎町ですね。でも別にやっぱ人は多いね。はい、歌舞伎座。今11時25分ぐらい。まあ予定通りなんだかんだで着いたな。ちょっと曇り空なんですけど、今日明日は雨降らないんで、まあ、肌寒いぐらいですね。さあ到着。バイクはね無料なのでこのまま入ります。でそこがね管理棟なので、キャンパーが来てるね。とりあえずちょっとバイクを置こう。ここっすね。もうすぐそこがキャンプ場なので、僕はじゃあこの辺に置きます。よし、じゃあちょっとチェックインしていきます。11時25分、ちょうどいいっすね。マスク31番。意外といい場所じゃない？ここじゃない？ 31 番。ここっすね。めっちゃいいとこだ。今12時半なんですけど、昼飯ねちょっと買いに行かないと。今日ね食料一切持ってきてないんですよ。こんなの用意しました。よし、ちょっと食材買いに行こう。お腹すいた。
し、とりあえず昼は簡単に食べたいと思います。ピザ。いやもう2時40分ですよ。もう遅いね。ああ、結構今日平日なんですけど多いっすね。ソロキャンパーもね多い。うまそう。あ、すごい。エビの香りがすごい。エビ味噌。お、ちょうどぴったし。あと2分ぐらいですかね。いただきます。ちょっと今日は新しい焚き火台を持ってきました。こちらこれベルモントの旅っていうチタンの焚き火台なんですけど、今日はこいつを持ってきました。ベルモント。網と、あ、これ足だね。足。うわ、軽い。これチタンなんですよね。ほんとまだ開けてないかな。燻製。どうなんだろう。ちょっと組み立てがめんどくさいかな。ピコグリルに比べるとめんどくさいけど、ここが浅いんで、その火はねかなり直接当たるんじゃないかな。3時50分ぐらいなんですけど、ちょっと眠いな。ちょっとテントに戻って横になりたいと思います。今4時過ぎぐらいなんですけど、いやちょっとね夕飯までゆっくりしたいと思います。今5時55分、6時前ですね。ちょっと寝すぎた。1時間半ぐらい寝ちゃったな。よいしょ。
本当は焼き豆腐が良かったんだけど、焼き豆腐がありませんでした。もちろんこれに担々ごま鍋、だいたい20分ぐらいですかね、米は。米がまだね炊けないんですよ。火力強くしましたが、ちょっとねこの焚き火台使いづらいな。薪とこの鍋とかの距離が短くて、火力は強くてよく当たるんですけど、そのせいで薪があんまりね横からくべられない。あと意外とねこれ3本足なんですけど、1、2、3ってあるんだけど、なんか不安定なんですよね。多分これ一個一個のこの足が独立してるからすごい不安定で、ちょっとね微妙かな。軽いは軽いんですけどね。一旦鍋を溶かすか。いただきます。うまっ。久しぶりにご飯失敗しました。ご飯はうまくいったかな。柔らかい。ちょっと柔らかすぎるな。いろいろと予定通りにはいかなかったな。まずうどんとご飯ってそんなに炭水化物いらんよね。これ何なのかがよくわかんなくなっちゃってるけど、いただきます。
丸ごとチョコパンだ。ぐっすり眠りました。一回も起きなかったな。うまい。サックサク。はい、7時半過ぎです。いや、もう帰りの準備も終わったので、これから帰りたいと思います。小ネタなんですけど、これつけることによって蓋がめっちゃハマってるでしょ。100均で売ってるマジックテープバンドなんですけど、こんな感じでね、これかませて、そうすると動かないんで、こういう感じで通してつけると、上のこのね、とってもパカパカしないし、これもフィットするっていう。今日は曇りなんだよ。